初代ホカゲ、あんたに聞く。里とは何だ？忍びとはそもそも何なんだ？里？忍びとは何ぞか？イタチは、兄は木の葉に利用されたにもかかわらず、命がけで里を守り、木の葉の忍びであることに誇りを抱いていった。同胞を殺してまで、己が死んでまで守ろうとする里とは一体何だ？こんな状況を作り上げた忍び、それを良しとする忍びとは何なんだ？あんたの言葉を聞いて、本当のことを知ってから自分で答えを出したい。木の葉に復讐をするのか、それとも。オロチマル。何？あんたは木の葉を一度潰そうとした。はじめは気まぐれだと言ったあんたの言葉を信じたが、今は違うとわかる。本当は何だったんだ？木の葉への復讐だと。ウチアの悪に疲れた小僧が、ここでわしが二代目様、扉だ。貫禄が半端ねえ。指を下ろせ。わかった。そうチャクラを荒立てるな、兄ちゃん。いやー、すまんすまん。すごいですね。相変わらずですの、柱間様。兄は木の葉に利用されたにもかかわらず、命がけで里を守り、木の葉の忍びであることに誇りを抱いていった。同胞を殺してまで、己が死んでまで守ろうとする里とは一体何だ？こんな状況を作り上げた忍び、それを良しとする忍びとは何なんだ？あんたの言葉を聞いて、本当のことを知ってから自分で答えを出したい。木の葉に復讐をするのか、それとも。初代ホカゲ、あんたに聞く。里とは何だ？忍びとはそもそも何なんだ？里？忍びとは何ぞか？イタチは、ウチアの悪に疲れた小僧が、ここでわしが二代目様、扉だ。オロチマル。何？あんたは木の葉を一度潰そうとした。はじめは気まぐれだと言ったあんたの言葉を信じたが、今は違うとわかる。本当は何だったんだ？木の葉への復讐だ。